いつの間にか骨折って本当なんですよ。どんな事例があるか知らないと見逃してしまいかねませんので注意してください。今日はしっかりとお答えします。結果放置してしまうと恐ろしい末路があるのがいつの間にか骨折なんですね。ここら辺をお伝えしていきたいと思います。腰だったり肩こりだったりそういったことについてですね、偽医学の被害者にもゼロにはテーマでお届けしておりますが、今回はくしゃみで骨折、圧迫骨折。これをですね、いつの間にか骨折と呼んだりするわけですけれども、こんなことで折れてしまったのかという事例10選お届けしていきたいと思います。このいつの間にか骨折というのはですね、本当にくしゃみで骨折することあるんですよ。都市伝説とかではないですよ。健康な骨なら通常折れないんですけれども、骨粗鬆症になってくる。特にご高齢な女性に多いわけですけど、骨が弱くなってくると、こんなことで折れてしまうのかってことが本当にいっぱい出てきます。これが本当に怖いところなんですよね。そういった事例をたくさんお伝えしますから、その中ですね、本当に自分危ないかもなとか、そういうことあったな、みたいなこともですね、もし思い浮かべていただいたとしたら、しっかり骨密度をチェックしたり、腰が痛い方はしっかりとレントゲンであったり、それ以上の治療とか検査をしてみたりとか、そういったことまでね、進めるかもしれませんから、ぜひね、最後までご覧いただければと思います。今日の結論です。骨が弱くなると、普通の力が普通ではなくなるということです。普通だったら大丈夫なのが、普通じゃなくなっちゃうのが骨が弱い時の状態なわけですね。で、そこで起こってしまいがちなのが圧迫骨折になるということです。圧迫骨折。これはですね、背骨こうやって積み上がっていく、積み木のようになっているのが背骨なんですよ。この背骨の一つ一つがですね、潰れてしまうという状態。潰れてしまって、で、それが一つでなくて、その上が潰れたり、また潰れたりみたいな、どんどん潰れていくと、どんどん腰が曲がってきたりするわけですね。で、腰が曲がるだけならまだしもですね、どんどん痛みが増してきてしまったり、後ろの神経を圧迫してね、最悪歩けなくなってしまったりとかすることだってあるわけですね。なので、ここのしっかりとした診断が大事になってくるということになります。で、そうは言っても、この原因となる骨粗鬆症。これはですね、骨粗鬆症自体は痛くないんですよ。これはね、皆さんわかりますよね。骨が弱くなったからといって痛いわけじゃないじゃないですか。なんで、じゃあどういった時にそのサイン、それがわかるかというと、やっぱ骨が折れてしまった時なんですよね。それってもう手遅れとまでは言わないですけど、その前にどうにかしたいじゃないですか。なので、骨粗鬆症っていうのはしっかりと調べていく。そして対処していくことが大事になっていくわけですね。で、さらにその、椎体骨折、圧迫骨折、これいろんな言葉があるんですけど、このいわゆるいつの間にか骨折は、それいつの間にか骨折という名の通り見逃されやすいわけです。本人も気づきにくいし、何よりですね、我々整形外科医だとしても、レントゲンパッと取ってですね、見つけられないことが残念ながらあります。いや、プロなんだから見つけろよと言われてしまうのはわかるんですけど、でもどうやって見てもこれ折れてるように見えないっていうレントゲン像でも実際精密検査 MRI をですね、見ると、見つかることがあるんですよ。なんで、本当そこはね、ご注意いただければと思いますし、もともとですね、ご高齢になってくると、折れてなくても骨が少しずつ変形していくんですね。そういった方の場合はですね、やっぱりこれ余計に骨折分かりにくいので、30%近くがレントゲンでは見逃されてしまうことがあるということが分かっておりますので、本当にね、ご注意いただければというふうに思います。で、実際ですね、治療もですね、いろんな治療があります。ただ、基本はですね、保存治療ですね。コルセットをしたりとか、ある程度安静にしたりとか、痛み止めだったりリハビリをしたりと。ただですね、最近は手術治療も結構増えてきておりますね。圧迫骨折したところにですね、を固定してしまうような治療、様々な治療があります。バルーンで膨らましたり、石膏を入れたりみたいなですね。そういったセメントを入れたりというような治療だったりとか、いろんな治療が進んできておりますので、そういったことはね、まあ見つかればですね、それに対処できるというふうにご理解いただければと思います。ということで、これから事例をね、お話していきたいと思います。意外性と短さでカウントダウンしていきたいと思います。ということで、第10位です。乗馬。まあ、これは意外というかね、身近ではないので第10位にしましたけれども、これ普通に乗馬でこうやってやってたけど別に乗馬で転んだらこれはもう意外でもなんでもないです。当たり前にそれは折れますよね。それは別にコスト上昇じゃなくても折れてしまいかねませんけれども、そうじゃなくて、乗馬のこの上下動だけで折れてしまうということで、実際ね、骨密度が低かった女性でね、2例報告されておりまして、その方々はですね、平均年齢だと72歳ぐらいと、やはりご高齢で骨密度が非常に低かったという方ですね。なので、本当落馬、別に落ちちゃったとかじゃなくてもですね、落っこちてしまうことなくですね、圧迫骨折が起こっていることがあるということで、いわゆる歩行レベルの乗馬でも落馬がなくても圧迫骨折が起こる。これ結構衝撃かもしれませんね。そういった意味でどんどん衝撃が続いていきますけど、第9位はゴルフです。ゴルフもですね、かなり腰が回旋するんですよ。この回旋の負荷に耐えられないということがあるんですよ。で、実際このひねりと、そしてですね、もちろんただただ
くるって回るだけじゃなくて、その腰のね、こうひねった上でこの傾きますよね。なんで腰の背骨にですね、圧迫力も加わるんですよ。この組み合わせによってですね、50代から60代の方で圧迫骨折を起こしたという事例が報告されています。怖いですね。ゴルフでもそうか、ということで。まあでもこういったことを楽しむためにもやっぱり骨は強くありたいなということをね、より強く思っていただけるかなとも思います。次は第8位、ヨガです。はい。ヨガもですね、本当に、健康になりたい方がやるものですから、まず、ある意味本末転倒になり得るんですけれども、ヨガも結構体に無理な姿勢多々あります。なので、本当に骨が強い方であればね、いろんなこと、痛みがない範囲でいろいろやってみていただければと思うんですが、実際骨が弱い方はですね、そのヨガの中でですね、圧迫骨折をしてしまったという事例が、女性で8例ですね、男性1例というような報告がありますので、ヨガも心配ですね。ヨガはですね、まあ背骨をですね、すごく深く曲げたいとか反らしたいっていう類の、いわゆる種目というかね、メニューがあると思うんですけど、そういったものはですね、そもそも腰に負担がかかりますよということになります。さあ、また意外な話なんですが、第7位、感電ということですね。電気刺激です。感電ってなんか、雷打たれたとかそういうことじゃなくて、いわゆるですね、物理療法とかで電気刺激みたいなのがあって、その筋肉がキュッキュッキュッキュ収縮するのがあるんですよね。そういったものの電気刺激によってですね、折れてしまったなんていうね、事例。まあ、それはね、そもそもの電気刺激の、その電気のね、刺激量みたいなものを間違ってたんだろうというところは絶対あると思いますけれども、しかしですね、こういったことですら起こってしまうということ、本当にね、怖いですよね。そんな報告まであったんですよ。で、次です。第6位。マッサージチェア。面白いですね。マッサージチェアもね、ほんと気持ちよくね、健康になろうと思ってるのにですね、結構強いじゃないですか、あれ。結構僕痛くてできないんですけど。でもね、あれが逆にね、もっと強くないと、なんていうんですか、気持ちよくならないんだって方は、どんどん強くしてしまいがちだと思うんですが、骨弱い方注意ですよと。そういう事例も実際あるということでですね。電動マッサージのね、チェアの使用後にですね、2019年の論文ですけど、胸椎の椎体骨折、圧迫骨折、ディスロマイク骨折を起こした高齢女性の症例が報告されております。実際、使用中にね、突然の、使ってる時にね、突然強い背中の痛みがあって、実際調べてみたら圧迫骨折を起こしていたと。いや、ほんと怖いですね。さあ次です。第5位、都市療法ということで、まあ、都市療法といってね、いろんな施術があって、整体師さんもやるし、いわゆるカイロプラクターもやるし、この2つは日本では国家資格ではないですよ。で、理学療法士や柔道整復師とかね、アンマ指圧、アンママッサージ指圧師さんもね、そういった方もやるじゃないですか。まあ、でもそれは全部総じてね、同じにするなと怒られる、資格の方もおられると思うんですけど、都市療法としたときに、注意していただければというふうに思います。基本的な都市療法というのはですね、まあ、リハビリの一環として行えることもあって、正しく行われれば、むしろ効果を期待したいものではあるんですけど、ただしやはり骨がとても弱い方とかね、あと背骨の手術をされた後の方とかですね、そういった方は本当に注意していただきたいなというふうに思います。2025年のですね、これは韓国のですね、論文ですね。背骨の手術の後ですね、背骨の固定術をして、その固定した背骨をですね、金属を出したというか抜いた、いわゆる抜去した、そういった後の患者さんですね。そういった患者さんに対して都市療法ですね、いわゆるマッサージ的なことだったり、具体的な事例、どういうふうにやったかっていうまではね、書いてなかったんですけど、バキバキ整体したりとか言ったら余計に危ないですからね、そこ注意してほしいんですが、そういった、いわゆる都市療法の後にですね、第3、第4腰椎の圧迫骨折を起こしたという症例が報告されております。まあ少なくともボキボキ系は全部ダメだと思っても僕はいいと思ってます。そのくらいですね、いわゆる背骨っていうのはデリケートなものですから、なんか音鳴らしてね、それが本当にね、医学的な根拠があるならいいですけど、うん。いわゆるカイロプラクティック全体としてはですね、医学論文いろいろ出てきていて、腰痛には一定の効果があるということはですね、論文いろんなものをですね、エビデンスを揃えていくと言えたりはするんですけど、まあその中で果たしてマニピュレーションと呼ばれるバキバキ系のやつをやらなきゃいけないのかというのはですね、未だ議論が分かれておりますし、僕はやらなくていいというふうに思っております。まあ、少なくともその、骨が弱い方は絶対やめましょうということになりますし、あと首はね、そもそも強かろう弱かろうがやめましょうというのはですね、日頃からお伝えさせていただいているところですね。さあ、どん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 日常的になってきますよ。第4位。強い咳ということで、これね、
これ本当にね、よくあるんです。まあ、一番多いのは咳で多いのはですね、肋骨骨折です。肋骨がね、折れてしまうということはね、本当に咳ですごい肋骨がボーンって広がってしまう、強い圧力が加わるのが肋骨に対する咳なんで、まあ、それよくあるんですけど、背骨に対してもです。背骨に対しても、いわゆる胸郭っていうのはね、肋骨のイメージですけど、その背骨も含まれますからね。なので、結局ですね、背骨に対しても負荷が強まると。で、その咳をした時に腹圧が急上昇します。もともとね、10mm HG ぐらいの腹圧が一気に130、13倍になったりするわけですね。で、その結果ですね、いわゆる背骨にかかる圧縮力もですね、推定値なんですが、6倍ぐらいになったというようなデータがあったりしますし、29歳の男性でですね、まさかの骨折をしてしまったなんていうデータがあったりとか、本当に、この方はですね、もともと背骨のね、手術後だったりするので、通常のですね、ただただ骨が強い方とはもちろん違うわけですけど、だからこそです。背骨にね、リスクがある方っていうのはですね、ご注意いただいただきたいなということになりますね。さあ次です。第3位。くしゃみでしたね。くしゃみ出てきましたよね。くしゃみはですね、2021年のケースで論文で36歳の男性がですね、くしゃみをきっかけに第一腰椎の破裂骨折、これは圧迫骨折のさらに重症版だと思ってください。破裂骨折を起こしてしまうと、まさに神経も圧迫してしまってですね、神経痛だったりとか、時には麻痺を起こしてしまうということがあるんですね。なので、本当にこの破裂骨折というのはね、時に手術が必要になったりするような怖い病態だったりするんですけど、くしゃみもですね、強い咳よりもですね、腹圧より高まったりするかなと思いますので、ここもですね、実はリスクがあるんですよ、ということで、まあ、もともとね、この方もですね、何かしらのですね、なんですか、リスクですよね。36歳男性が通常ね、くしゃみしたぐらいではもちろんですね、折れることはあんまりないんですけれども、この方はですね、36歳にしてですね、実は骨粗鬆症があってですね、治療中だったんですね。っていうことからして、やっぱり骨粗鬆症がある方っていうのは、本当にふとしたことで折れてしまうことがあるということがわかりますね。さあ次です。第2位。産後のですね、いわゆる軽いものを持っただけで複数骨折してしまったみたいな事例が複数ありましたので、ご紹介させていただきます。別に産後に限らずですけどね、ちょっとね、重いものを持ったりとか軽いものだと思ったら、折れてしまったみたいなことですね。で、妊娠授乳関連でですね、骨粗鬆症になってしまう方おられます。そういった方ですね、例えば20代後半のですね、初産の方がですね、産後2週間にですね、軽いものを持ち上げただけですね、急に背中が痛くなってきたと。で、MRI 調べると、実は、第7胸椎、第9胸椎、第1腰椎、第3腰椎、複数がですね、圧迫骨折を起こしていたと。で、実際骨密度がとてもね、低かったということがそのデータで示されているんですね。だから、まあ、産後骨密度が下がりやすかったりするっていうところはですね、ご注意いただければと思いますけれども、それだけじゃなくてですね、いわゆるご高齢な方で骨密度が低い方っていうのは当然ですね、こういったちょっと軽いものだと思って持ち上げて、それがですね、圧迫骨折につながってしまうことだってあるということも何もできなくなっちゃうじゃないかって話になっちゃうと思うんで、そうじゃなくて、できるだけね、骨密度を強くするのはね、必要な治療をやりましょうねということをお伝えしたいなというふうに思いますし、こういったことでも起こるということを知った上で、じゃあこの腰痛本当に大丈夫かなということで調べることにつなげてほしいという意味でお伝えしております。そういった意味で第一位似たような形です。家の中で軽いものを持ち上げるようなことですね。これ84歳の女性で第二腰椎の骨折が見つかったということですね。で、実際ですね、単純 X 線では分からなかったんですけど、MRI を取って分かったというような事例でもあるので、本当にね、レントゲンだけでは分からないことがあるっていうのも注意するべきポイントかなと思います。実際だからね、こういった形で骨が弱い方だったりリスクがある方はね、決めつけないでいただきたいんです。ただの腰痛だなとか、年のせいだなとか、レントゲンで異常ないから大丈夫だなとも限らないのはね、お伝えしたと思います。で、当然生体でほぐせば治せるどころかですね、むしろそれをきっかけに圧迫骨折を起こしてしまった事例だってあるわけじゃないですか。本当ご注意いただければというふうに思います。ということで、今日からできる対策です。骨密度まだ測ってない方はぜひ測ってみてください。で、背骨はですね、過去の骨折がないか、骨折があった方はもうその時点で骨粗鬆症とある程度ですね、もう認識した方がいいというふうに言われておりますので、そこもご注意ください。で、腰に負荷がかかることはね、骨が弱い方は注意していただければというふうに思います。ぜひぜひね、軽いものとはいえですね、体に近づけてね、重さはあんまり感じにですね、持ち上げたりとか、膝をしっかり曲げて持ち上げたりとか、腰を曲げてね、で、腰を反らしてみたいな、その腰に負担のかかるものの持ち上げ方っていうのは避けていただいた方がいいんじゃないかなと思います。様々な引用文献をもとに事例を紹介させていただきました。寝たきりリスクトップ10セミナー無料プレゼントの無料動画セミナーですので、ぜひご覧いただければと思います。
さあ、ということで、肩こりのね、解消法のですね、セミナーもプレゼントしておりますので、ぜひね、下見てもらっていただければと思います。またですね、チャンネル登録、グッドボタン、コメント、ハイプもお待ちしております。次の動画、ぜひこちらご覧ください。またお会いしましょう。私もでした。失礼いたします。